今日はですね、なんとですね、これバン箱ホッテイフィーヘイ、これガンエバーノートのスタイラスペンです。エバーノートのスタイラスペンなんです。ジェットスクリプトっていうんですか、なんかわかんないですけど、このこういうスタイラスペンなんでございます。こういうスタイラスペンを僕使ってるんですが、このスタイラスペンとはまあ何かっていう、手書きのね、こういうノートなんかにこういう風に書くペンなんですよね。まあ、指でこう書くんですけど、指よりもまあペンで書く方がね、書いてる感じがあって、で普通のスーペンで結構こういう先っちょが丸い、先っちょがゴムのねやつで、まあこういう感じで書くんですけども、まあこれも別に悪くはなかったんです。でこれにシフトしてたんでね、この先っちょがこういうタイプの、ここ円盤がついていて、まあこうすると、もうほぼまあ細い、ほとんど書いた感じはそのまま映る感じで、このエバーノートのやつは ここがね、先がね見たら分かるんだけど、すごい細いんです。普通のボールペンみたいなんですよ。でペンで本当に書くようになっていると、しかもこれがまあ電池仕様になっているということで、前回欲しかったんですけども、注文しようとした時にはもうすでに売り切れだったんですよ。で、ああ買っといてよかったなんて思うと、また注文できるようになってるじゃないですか。ペリペリペリね、これは買わないとと思って、オープンオープンオープン、ビカーン、シャキーン、おお素晴らしい。これはでもまだ書けないっていうのも、ここに多分丸電池を入れないといけなくなっているんですが、もしかするとあ、入ってた。あ、丸電池じゃないんだ、単4だ。あ、単4で、今ここに絶縁のこのようにあのプラスチックを入れてたみたいですね。ということはそれを取るとエンジンがかかって、さあじゃん、かけない、電池の蓋を取り外し、絶縁キャップを取り外し、電池の蓋を取り、あ、電源があるらしいです。電源、それは電源をしないとね、ここの電源、これを押すと電源が入って、ここに青いランプがつきます。電源が入るとかけるね。まあ割と本当にペンで書いてるような感じなんで、重さも本当に重いです。ただこれもないんですよ。何がないかというと、こういう、ここ入んないかな、ここへな、このペンのね、こうなんていうんですか、この、まあ、これは電池じゃないんで、本当にすごい使いやすかったんです。まあ、これは本当にペン先を狙って細かいところまで書けるんで、本当に細やかな、細かいどこまで書ける。これはエバーノートとかペン、タブレットでペンを使う人には、これ電源を切るときは自動オフなんでしょうかね。電源をオフするにはインジケーターランプが赤色に点滅するまでペアリングボタンを押してください。これを何度か押すと赤にこう光ります。ただ、確認しようにも、こう押すときにね、すでにこのインジケーターボタンが光ってないんで、できたらここが光ってほしかったですよね。この部分ね。この部分がピカッとかで光るとかっこいいのにね。いや、何分この上ですから、こう押すとここが光るんです。ここなんですね、光るところが。で電源を切るときはここを押して、これが赤になったら電源が切れるとね、こうなったら電源が切れるんですけども、こう持ってるから、こう持ってるから、ペンってだからこう持つじゃないですか。電源切るときってだいたいこう押すよね。こう押さないよね、だって。だからこう押すとそのインジケーターランプが見えない、これ見えない。これはちょっとまあまあどうでもいいんですけどね最終的な、最終的にはまあ全然使えれば何ら問題ないんですけども、でもまあちょっとお高いですか、ちょっとお高いですがね、スタイラスペン、今も安いやつなら本当に何百円かで売ってるんで、普通のこういう、これはバンブーかなんかのペンですよ。こういう先っちょ、こういうやつ、まあ使い用途に合わせて使ってもいいですし、これね、まあとにかくこれも良かったんですけど、グリップも良くてね。ただこの、なんていうんですか、ちょっとこういちいち取るのが邪魔くさかったっていうのと、まあ、なんかここが壊れそうなんですよね。ずっと使ってきましたが、で引っかかりがないんで、
止めとけないんで、まあ、こういちいちくるくるするのも邪魔くさかったんで、一回まあ違うペンをって探してたんですけど、どうせ買うならね、まあ、やっぱこれより上のクラスが欲しかったんですよ。そうなるとなんか一番目に入ったのがこのエバーノートのこのペン、エバーノートで売ってます。エバーノートというところに検索すると売っていますということで、まあ書きやすい今後、まあちょっとこの間このペンを使っていきたいと思いますということで、単4っていうのがね、ボタン電池ってなかなか売ってないし、ちょっと割高だからね、単4っていうのがちょっと嬉しかった。どうしてもこう重心がね、電池が入ってると後ろになる、若干こう書くときに上の方が重い感じがする、重心がもうちょっと下も 重くした方が良かったのか、それとも逆に こっちに電池が入るようにしても良かったんじゃないかな、この辺にね、真ん中に入るようにしても良かったんじゃないかなと思いながら、でもこれ使ってみたいと思います。いいと思います。ということで、エバーノートのなんていうやつですかね、これこれと同じメーカーだと思うんですよ、作ってるところは。なんていうの、ジョットっていうんですか、これジョットプロ、こっちジョットプロ、こっちジョットスプリクトというエバーノートのスタイラスペンでございました。それでは、さよなら。回ってるように見える。ありがとうございました。